しゃいます。愛する神様、今日は雪が降って悪天候の中、健康に支えられ、御堂に集うことができましたことを心から感謝いたします。またこの1週間、私たちの歩みを守り導いてくださりありがとうございます。また1週間の間、私たちが犯した罪や過ちをお許しください。私たち一人一人がキリストの心と一つとなって、お互いに憐れみの心を持って愛し合うことができますように、どうか聖霊の導きを通して、私たち一人一人を導いてください。また私たちがそれぞれ置かれた場所において、与えられた賜物を用いて、神様のための良き器となって良き働きができますように、一人一人の上に聖霊をお与えくださり、力と勇気と信仰をお与えください。今この悪天候の中、教会に向かっておられる方がおりますが、どうかその方の足をお守りください。そしてまた帰りの足もお守りください。無事に家にたどり着くことができますように守ってください。尊きイエス様の皆を通して感謝してお祈りいたします。アーメン。今日は本当に20年来の大雪とかってニュースで聞きましたけども、皆さん傘持ってちゃんと装備して皆さんお出かけになっているようです。私も天気予報で、例えば雨降ってなくても雨が降りそうですって言われると、一応携帯の傘を持って出かけるんですが、うちの主人とか娘なんかはもう今降ってないと、たとえどんより曇ってても持ってかない。それで帰りやっぱり降られると、雨にやっぱり濡れて帰ってきたり、無駄なビニール傘を買って帰ってくることがあるんですけども、私はいつもそういう時にちょっと霊的にね考えると、人生の嵐の時にやはり傘になる代わりになるものは何だろうと思って、やはり御言葉じゃないかなと思うんですね。でやっぱり傘、ビニール傘とかやっぱり風が強かったりすると、折れたり飛んでたりしますけども、御言葉はそういうことはもう絶対ありえないので、私たちをしっかり守って、くれるんじゃないかなと私は思っております。私たちが普通雨降ってでコンビニに書き込むのね、ビニール傘とか安い傘が売ってますけども、御言葉は、お金では買えませんので、やっぱり日々一人一人が心に溜めて、やはり人生のいろんな困難にぶつかった時に役立てていただきたいなと思っています以上です。そういうことで早速ですけども、御言葉の暗唱聖句をしたいと思います。今日はちょっと長めですけども、ちょっと私挑戦してみたいと思います。イエスはガリラヤ湖のほとりを歩いておられた時、シモンの兄弟アンデレが湖で網を打っているのをご覧になった。彼らは漁師だった。イエスは私についてきなさい、人間を取る漁師にしようと言われた。2人はすぐに網を捨てて従った。マルコ1の16から18ですちょっと待ってください。ポロさん、はい。イエスはガリラヤ湖のほとりを歩いておられた時、シモンとシモンの兄弟アンデレが湖で網を打っているのをご覧になった。彼らは漁師だった。イエスは人間を取る漁師にしようと言われ、2人はすぐ網を捨てて従った。マルコ1の16、17、18。大丈夫でした。ちょっと私についてきなさいだけがちょっと。はい。そうだ、私についてきな。このご覧になったっていうのは、それが大事だ。凝視するっていうね、そういう意味があるってね、内面まで見通すっていう意味がある。他にマサイさんはいかがですか。イエス
湖で。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。16時7時。ありがとうございます。他に英語でね、この間英語で初めてやりました。もう一回ちょっと覚えてないですけど、英語で。はい。Now, as he walks by the sea of Galilee, he saw Simon and Andrews, his brothers, casting a net into the sea, for they are fishers. And Jesus said unto them, Come in after me, and I will make you to become fishers of men. And straightway they shook their nets and followed him. Mark 1, verses 6 to 18. 16 to 18. これどこでわかりました。素晴らしいですね。ありがとうございました。英語苦手だ。単語だけが。こちらも苦手だから覚えるんですよ。私ね、英語で単位を落としたんです。大学の時。それでもう一回受けた。そうですか。私は国語が苦手でしたから。ダメなんです。すごく。ありがとうございました。じゃあ今日は先生合同で、はい、よろしくお願いします。ちょっと受付なので。ごめんなさい。後ろ聞こえます。受付の聞こえてるかね。受付ね。ただいまマイクの試験中です。テスト。本日は晴天なり。いや、晴天じゃないですね。大雪ですけど。じゃあ今日皆さんね、雪の中よくおいでくださいました。最初にね、神様の導きを祈り求めましょう。天のお優しい父なる神様、こうして、今日は雪が降っておりますが、私たち一人一人を教会に導いてくださって、また主を褒めたたえ、あなた様がお与えくださいました典型の書であるバイブルを共に学ぶことができますことを感謝いたします。どうぞ初めから終わりまでこの尊い御言葉のガイドの学びを祝福してください。また今日おいでにならない方々、また途中にある方々の上に神様のお守りがありますようにお祈りいたします。また具合の悪い方々や、いろいろ心に痛づきがあり悩んでいらっしゃる方々の上にも神様の特別な癒しの御手とお守りがありますように、また全国で持たれております安水学校の上にも神様の祝福をお与えください。感謝いたしましてイエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。はい、それではですね、今日は普通の人ね、普通の人ですよね。普通の人。最近暗唱聖句やりましたね。暗唱聖句から。イエスはガリラヤの海辺を歩いて行かれたシモンの兄弟アンデレトが海で網を打っているのをご覧になった。彼らは漁師であった。イエスは彼らに言われた。私についてきなさい。あなた方を人間を取る漁師にしてあげよう。すると、彼らはすぐに網を捨ててイエスに従った。マルコ1の16から18ですね。ですからこれ漁してたんですね。弟子になる前は、魚取りですよね。当時
ユダヤの長官、あるいはユダヤ人最大の歴史家、ヨセフスと言いますね。彼が言ってますけど、その当時このガリラヤ湖にはね、330隻の漁船が操業してたって言ってますね。相当その船の数が多かったらしいです。ガリラヤ湖、今私もイスラエルの旅行の時、船でちょうど安息日でしたが、まあ雪は降ってませんでしたが、雨が降ってました。あの時は雪がやっぱり降ったんですよ。100年ぶりの大雪です。だから家畜もね、人も相当やられました。幸いあの時は雨だけだったんですけどね、まあ、そういうガリラヤ湖で船に乗って、みんなでね安息日に瞑想をしていました。ここでイエス様がね、弟子たちにお話をなさったりね、こういう飯をなさったのかなということをね、いろいろ考えましたけど、まああれですね、この当時のガリラヤの人たちは何ですかね、菜食でしたかね、肉食でしたっけ、どう思いましたか、ガリラヤの人たちは。まあ中心はね、やっぱり魚を食べてたんですね。で肉食は1週間に一遍食べてたと言われてます。肉があったんですよ。肉がね、羊の肉とかいろいろありますよね。だけど食事は主に魚ですね。で魚でも塩漬け、保存するにはね、やっぱり塩、当時いろんな、今は添加物とかねいろいろありますけど、昔は塩しかありませんでしたね。でそれで食べてね、だから普通の人はそういう食事をしてたと。でベッサイダというのはどんな意味がありますか。ベッサイダという意味は魚のね家っていう意味ですよ。魚の家、そうでしょ。それからね、湖畔の町に、リカエアっていう部落がありますよね。リカエアっていうのはこの塩漬け魚の場所、そんな意味があるんです。だからそれだけ魚をねみんな取ってね、その常食にしてたということがここで分かりますね。彼らがこれ漁をしていたと、これは網には2種類あるんですが、引き網ってありますね。引き網ってありますね。それから底引き網ってあるんですが、この2種類を使ってましたが、ここの場合はイエス様はこの弟子に声をかけられた時の彼らがどんな網を使っていたかというと、この投げる網ね、そういう傘のようなものですよ。バーッと海に投げたら傘のようにこう魚がこの入ってね、そして取る、そういう網だったらしいですね。ですから本当に、網を、投げている時にね、イエス様が私についてきなさい、あなた方を人間を取る漁師にしてあげましょうという、そういう飯をお与えになって、その時にねさっと網を捨ててねイエス様に従った。だからあれですよ、神様の家で、召される人と、ね、飯を受ける人と、あるいは一般の仕事をしているときに飯を受ける人とか、ね、いろいろおはようございます、いろいろ ありますよね。アモスはどうでしたか。アモスってありました。アモスは7の14、15読んでくれますか。小石野君、久しぶりね。アモスってどこでしたっけね。旧約聖書、ね、旧約聖書、アモスの7の14、15を読んでくれますか。どうぞ。宮脇君でいいですよ。アモス
アモス7です。アモス、7章の14、15。はい、7の14、15ですね。はい、お願いします。アモスはアマジアに答えた。私は預言者でもなく、また預言者の子でもない。私は牧者である。私はシシクグアの木を作るものである。ところが主は群れに群がっているところから私を取り、行って我が民イスラエルに預言せよと主は私に言われた。はい、そうですね。ですから預言者に召されたんですが、これはただのイチジククワの木を作るものでしたね。でその時にこの神様がね、従いなさいってね、飯を。人によっていろいろな違いますよね。ということでイエス様はとにかく、これから伝道するためにはスタッフ作りっていうんですか、スタッフ作り、自分に協力してね、本当に一生懸命働いて伝道に励んでくださる人、この指導者であるイエス様はね、そういう弟子たちを、これから召されたということね、だから指導者である人はやっぱりその心の中にあるものを打ち明けてね、一緒に相談しお祈りしてね、そして協力していくことによって伝道が進展していくわけですから。だからここは王国のね基礎ですよ。王国の基礎を築くためにイエス様は弟子たちを選ばれていたんですね。イエス様は普通の人でしたか、特別な人だったんでしょうか。一応普通な人になられた。そうですね、そうですね、そうですね。こういうお話があるじゃないですか。ロシアのなんか皇帝がこれ町の中をね、いろいろこう調べて、住民がね、民がどんな生活をしているかね見たいということで、皇帝の服を着たままね出かけようとしたんですよね。しかし皇帝の服を着た行って出かけたら貧しい人なんか会いませんよね。それで考えて普通の私服ですよね。宮沢君、今日は私服ね、私服ね、普段着じゃない、失礼しましたね。とにかく普段着を着てね、いわゆるもっと広い労働服を着て王様はずっとね街の中を歩いたら、もう隅々まで見ることができたという、スラム街のところもね見ることができて、街の状況が本当に分かったという、そういうお話ありますでしょ。だから神様もそうですよ。神様は私たちを救うためにね、神様のご栄光のままイエス様はおいでになりましたから、栄光を表すためになりましたから。小石郎君どうですか。そのご栄光を隠されたんでしょ。なんで隠されたんですか。神様の栄光なんで覆いました。これで覆ったんですか。神様は人間イエスでしょ。肉体、受肉ですよ。受肉、肉体を持ってね、普通の人、それこそ普通の人としてねお生まれになった。それで、日曜日見てください。日曜日ね、ルカの2の21から28をじゃあお読みいただけますか。大野さん、じゃあお願いします。これね、これプリント便利ですが、山川さんがこれいつもねくださいます。このプリントに聖句全部書いてくださいますから。大野さん大丈夫ですか。お読みになりますか。
これでもいいですよ。プリントもしたらプリントでも結構です。プリント私持ってない。ああ、そうですか。はい。じゃあ、聖書でいいですから。はい。ルカの2の21から。8日経ってですね。8日経って割礼の日を迎えたとき、幼子がイエスと呼び捨てられた。これは体内に宿る前に天使から示されたのである。そして22節、22から28節までいいですか。疲れませんが大丈夫ですか。さて、モーセの立法に求められた彼らの清めの期間が過ぎたとき、両親はその子を主に捧げるためエルサレムに連れて行った。それは主の立法に初めて生まれる男の子は皆主のために性別されると書いてあるからである。また主の立法に言われている通りに山鳩一つがいが家鳩のひな1羽を生贄を生贄として捧げるためであった。その時エルサレムにシメオンという人がいた。この人は正しい人で信仰が厚く、イスラエルの慰められるのを待ち望み、聖霊が彼にとどまっていた。そして主が使わされたメシアに会うまでは決して死なないというお告げを聖霊から受けていた。シメオンが霊に導かれて神殿の境内に入ってきたとき、両親は幼子のために立法の規定通りに生贄を捧げようとしてイエスを連れてきた。シメオンは幼子を腕に抱き、神をたたえていった。そうですね。神をたたえていった。これでいいですね。だから、ここのところは日曜日は質素な始まりということで、普通の人としてね、人としてイエス様は貧しい家庭にねお生まれになられたということです。で、特にここで貧しいというのはどうして分かりますか。どうして貧しいというのは分かりますか。これ今聖句読んでどうか気がつきますか。その当時女性が、お産をしました時ですね。で子供が生まれますでしょ。でその時に何か押してますよね。それ大野さん、その下にそれなんか押してますよ。そうですか。で生まれた時ユダヤにはどういう儀式がありましたか。3つの儀式がありましたね。1つは何でしたっけ。子供が生まれた時割礼ね。割礼となりましたね。割礼というのは何日後にするんでしたか。西郷さん、なんか聞こえないですよ。8日ですね。8日にそれは何の意味ですか。ただ簡単な儀式じゃないでしょ。聖なる儀式なんですね。聖なる儀式なんです。だからほら時々ね安息日に行われたんです。聖なる儀式ですから。他のことはね軽いものはできませんでしたけどね。この割礼というのはですね神聖なものですから安息日にも施行されたと。そしてその時に男の子に名前が付けられたんです。それが割礼でしょ。それから2番目は何の儀式でしたか。長子の贖いね。長子の贖いっていう儀式ですね。だから最初に生まれた
男の子であれ、家畜であれですよ。神のために性別されたものだと。これがレビ記の12の8節で書いてます。このコーテーションの文章の問いの1の下、2行目に書いてますね。この詩はレビ記12の8に記されているモーセの立法から生じてね、いるということで書いてますけど、大事ですからね。でこれ長子の贖いっていうのは、両親が5シケルですから、約15シリリングの額ですね。15シリングで自分が産んだ子供を買うんですよ。変ですね。どうしてですか。でそれをね、そのお金を実は祭司に捧げる、その金額を祭司たちに支払われて、それがね、生後31日の間に、支払われたと書いてありますね。大丈夫でしょうか。それから3つ目は何ですか。産後の清めですね。産後の清めと言いますか、婦人が子供を産んだとき、男の子の場合は40日、女の子の場合は80日。これは汚れたものとみなされたんです。はいですね、汚れてる。だからその時はただ教会の、神聖なご奉仕はできませんでした。羊の虫、皆さんが羊だったら、ね、羊の務めもできなかったと言われてますね。でこれはレビ記の12章に書いてありますから、後でお読みくださいますように。でその期間が過ぎますとですね、犯罪のために子羊、財産のために小鳩を持って神殿に登らなきゃならないって、レビ記12章の8節ですね、書いてあります。ところが小鳩を子羊を持っていくんですけど、子羊を財産のために捧げることができない人は、そういう余裕がない場合は、女はその鳩をもう1羽ね、余分に持っていくんですね。そして子羊の代用として2羽の鳩および鳩のこれね、鳩っていうのは結局これ専門用語では貧しいものの供え物だったと言われてますけど、だからイエス様のこのご家庭はやっぱり貧しかったんですね。ですから子羊を捧げることができなかった、そういう意味で、この言葉がここに書いてありますね。よろしいですね。3つの儀式があったって、それ3つの儀式は何でしたっけ。何でしたか。戸沢さん、はい、一つは割礼、長子の贖い、はい、そうですね。そして産後の清めでね、この3つの儀式が必ずあった。そして産後の清めの場合に、子羊を捧げなきゃいけなかったんですけどね、貧しかったんですから、イエス様は普通のご家庭として生まれましたから、鳩になってしまったわけですね。だからイエス様も本当に、贅沢も許されない家だったんでしょうね。非常にその日暮らしの生活です。だからみんな数の人は困難なその貧しい経験を知ってました。そしてまた生活の不安もね非常に知ってましたんで、明日どうして食べたらいいのかわからないほど怯えてるって言いましょうか、そういう時です。やりくりができなかったということですよね。だから普通の人としてねお生まれになったという。その下のコーテーション、各時代の希望を読んでいただきましょうか。はい、石井さんいいですか。イエスの両親は貧しくて、毎日の胸の仕事で生計を立てて、
はい、そうですね。ですからここに書いてあります。イエス様の幼稚園貧しくて毎日の骨折り仕事で生計を立ててた。これさっきのこれそうか6章、マルコの6章ですね。マルコの6章、このクリントのマルコの6章の3節には、この人は大工ではないか、マリアの息子でヤコブ、ヨセ、ユダ、シモンの兄弟ではないか、姉妹たちはここで我々と一緒に住んでいるではないか。このように人々はイエスにつまずいたって書いてありますよね。これで何て書いてあるの？マリアの息子。なんでマリアの息子？イエス様はマリアの息子ね、そうでしょ。マリアだけでしたっけ？ご両親いましたか？ヨセフがね、ヨセフだからヨセフが亡くなったんですよね。だからご主人がないということ大変でしょう、生計がね。だからこの聖句ではマリアの息子だけ書いてある。ヨセフの息子じゃないですか。だからマリアの息子っていうのは結局それだけね大変だったということはね、これ分かるんじゃないでしょうか。月曜日のところは普通を変えるということで、後々ですね、ここにある通り、そのイエス様はね、お金持ちやそういうね影響力のある人たちを変えたんじゃなくて、本当に変えられたのは何ですかって下の方に書いてありますね。下の、イエスは41ページの下の方です。イエスはしばしば人々から普通と思われる人々を探されました。彼らはごく普通なので、自分の成功のために神を心から信頼する準備ができていたからです。裕福で影響力にあって知名度の高い人は、彼ら自身よりも偉大なものに対する必要をしばしば忘れてしまいます。なんという偽りでしょう。キリストの時代にもものすごくお金持ちで力があって高い教育を受けた人が大勢いました。しかし彼らの名前ははるか昔に忘れ去られました。その一方で大工、漁師、農夫、酒水会、陶工、主婦、召使いといった普通の人々がキリストの力強い証人に変えられたのです。そういうことですね。だから本当に、普通のイエスさんは本当に最低の、立場に置いてこられて、そして普通の人にね、本当に救いをお与えになったんでしょ。イエスは水をブドウの実から絞ったジュースに変えて、漁師を説教者に変えられたって。だから本当に神様はですね、イエス様は、私が来たのは失せたるものを尋ね出して救うためであるというね、最も弱い普通の人を召すためにこのようにおいでになられた。私たちみんなね、欠点だらけなもんですよ。それが火曜日に書いてありますね。これは、ペテロのことがここに出ています。欠点だらけの漁師の飯って書いてあります。ルカ5の1から、はい、ルカ次の方読んでいただけますか。じゃあ志賀さんいいですか。ひろきさんの方ね、5章の1からお願いします。イエスがゲネセレの湖畔に立っておられると、神の言葉を聞こうとして群衆がその周りに押し寄せてきた。イエスは2艘の船が岸にあるのをご覧になった。漁師たちは船から上がって網を洗っていた。そこでイエスはそのうちの一艘であるシモンの持ち船に乗り、岸から少し飛び出すようにお頼みになった。そして腰を下ろして船から群衆に教
え始められる。話し終わった時、シモンに沖に漕ぎ出して網を下ろし、漁をしなさいと言われた。シモンは、先生、私たちは夜通し苦労しましたが、何も取れませんでした。しかし、言葉ですから網を下ろしてみましょうと答えた。そして漁師たちがその通りにすると、おびただしい魚がかかり、網が破れそうになった。そしてもう一艘の船にいる仲間に合図して、引き手を貸してくれるように頼んだ。彼らは来て、2艘の船を魚でいっぱいにしたので、船は沈みそうになった。それを見たシモン・ペテロは、イエスの足元にひれ伏して、主よ、私から離れてください。私は罪深いものなのですと言った。取れた魚にシモンも一緒にいた者も皆驚いたからである。シモンの仲間ゼベダイの子のヤコブもヨハネも同様だった。するとイエスはシモンに言われた。恐れることはない。今からのちあなたは人間を取る漁師になる。そこで彼らは船を陸に上げ、すべてを捨ててイエスに従った。はい、そうですね。本当に。だからこれで普通の人でね、漁師はペテロ、シモンもそうですが、このペテロは、ここで経験したことはどういうことでしたか。主は超自然的な力も支配してもらえるね、お方であるということね。本当にここで彼がそれをね、知って目が開かれてね、そして罪深いものをね、ここに今読んでいただきましたように、主よ、私から離れてください。私は罪深いものである、ね、悔い改めて、そして主に従った。だから本当にこのみんな同じものですよ。私たち一人一人も罪人でありね、いろんな欠点があるということ。でもそういう欠点、本当にこのペテロは、欠点だらけでしたけれども、イエスさんはそういう、粗雑な、そういうペテロという、材料をね用いて第一とペテロに変えられた。ヨハネ1の42にはケパ、岩のケパというのは岩の意味ですからね。だからイエス様のお目にはこの、ペテロはこの岩に向かってそのしぶきを上げて、この海のね、海がこうぶつかってくるでしょ。そういう将来やっぱりペテロもそのように、ご覧になったんですよね。こんな激しい嵐にもペテロは耐えていってね、そして神様の使命を伝えられるという、そういう将来をご覧になって用いられたということを。だからペテロは聖書の中にはペテロっていうのは何回ぐらい書かれてるかと言いますと、160回以上書かれてます。シモン・ペテロ160回以上ね。本当に前からそういう指導者となる素質があったんでしょう、徳があったんでしょうね。また議長格になってエルサレム会議だけ使徒行で言いますと議長にもなったという書いてありますけど、でそれはやっぱり主に全てを捨てて、神様、私は罪深いものです、私から離れてくださいっていうその、ね、心の悔い改めですよ。悔い改めたらこそこの普通の人であるペテロを神様はお持ちになった。私たちと同じ弱さがあるんですね。彼は熱情的でしばしば自分自身を自負しましたね。いろいろと隙がありました。
失敗しました。あるいはイエス様をそのゲッセマネのそのお祈りの時に、敵がイエス様を捕らえに来たでしょう。祭司の耳をその切ったのは誰ですか？ペテロでしょ。ひどいことしましたよね。でも失敗だらけでしたけど、悔い改めてね、時に神様は用いていただいた。まあそういったことですね。火曜日のところ、もう時間もなくなっちゃいました。すいませんでしたね。あとは水曜日のところの天のテスト、これはどうでしょうか。ルカの12の6、7。これプリントのお持ちの方は水曜日のところ6、7を読んでいただけますか。倉沢君いいですか。ルカによる福音書12章の6、7です。12の6節、7節ですね。はい、そうそうそう、はい。ゴーのスズメがミアサリオンで売られているではないか。だが、その1羽さえ神がお忘れになるようなことはない。それどころか、あなた方の髪の毛までも一本残らず数えられている。恐れるな、あなた方はたくさんのスズメよりもはるかに勝っている。はい、そうですね。それからもう一つ。マタイの10の25、これは聖書を読んでいただけますか。マタイの10の25か。弟子は死のように、しもべは主人のようになれば、それで十分である。家の主人はベルゼブルと言われるのなら。失礼しました。29節ね。29節です。はい。2羽のスズメが1羽サリオンで売られているではないか。だがその1羽さえあなた方の口のお許しがなければ地に落ちることはない。はい、そうですね。はい、どうもありがとうございました。そうですね。だから神様の配慮は、いかなる配慮ね、非常に、もういろいろとこう行き届いていると言いましょうか。神様にとって一人の人間は群衆の中に失われた存在じゃないということですね。今読んでいたマタイの10の25ですよね。29。2羽のスズメは1アサリオンで売られているではないかって言ってますよね。2羽のスズメが1アサリオンで。これはこの、さっき読んでいただいた12章の6節は、なんて書いてあるんですか。5羽のスズメが2アサリオンで売られているではないか。ね。2アサリオン用意したら 4羽ではなくて5羽もくれたとね。そういうわけですよ。だから大した価値がないので1羽までくれたんだと思いますね。人間が1アサリオンの値をつけないスズメさえですね、神は忘れていないということです。すごいですね。そういうふうに神様は私たちを思ってくださるということはありがたい。私たちの頭の毛までもこれ、ね、書いてますね。12章の7節。あなたの髪の毛までも一本残らず数えられている。恐れるな、あなた方はたくさんのスズメよりもはるかに勝っている。髪の毛数えた人いらっしゃいますか。石井美恵子さんの髪の毛は何本ありますか。これまた数えた人がいるんですね。ブロンドの人がね、約14万5,000本あるそうです。ブロンドの人。黒人は12万本。褐色の人は9万本。9万本。すごいですね。それだけ
たくさんあるんですよね。神様はそれご存知なんですか。孔子録にはもう80万そんなこと実際あるんですけどね。ですからもうあなた方はね、スズメのはるかに、価値があるということですから、はい、神様の配慮といいますかね、非常に素晴らしいことです。だから私たちは恐れちゃいけませんね。神様は見守ってくださるということを覚えましょう。テストとしてね、あとはこういうの今日は時間ありませんでしたけど、こういうのを読んだりね、皆さん勉強したといいますか、本当に私たち一人一人が、イエス様は、神様は何を望んでいらっしゃるかというと、普通の人に行ってね、その御言葉を伝えなさいということ、それを一生懸命やりなさいということが書いてありますよ。イエス様が普通の人に伝道なさったように、ね、愛の対象としてね、ご覧になったようにいくと、助けを見ますと、勤勉な努力が必要だと書いてますね。勤勉な努力を持って、勤勉という言葉は良心的に精力的に努力する、国精霊を意味しています。国精霊ね、これは一生懸命ね、人の経験しないような苦しみに耐えて仕事や研究などに勤しむこと、そういう意味があるんですよね。いろいろありますね。良心的に研究する努力もやっぱりね、必要だと。精力的な努力に熱意が込められる。熱意というのはギリシャ語では、失礼しました。2つの語か。2つのギリシャ語、エンセオスから由来しています。神にあるときという意味があります。あらゆる障害を乗り越え、抑圧された精神を高揚させることのできる天台の勢力は、神にあるときに提供されるものです。御国建設を願う、ね弟子たちに培われるものは当然神にあるとき、これはね、本当に発揮されるんだということが書いてありますけど、継続的な努力も必要だと。そういう、そのような継続な努力は人々をキリストに導く働きをしている信徒すべての態度の特徴となっていまして、教義をする人は皆すべてに節制します。彼らは朽ちる冠を得るためにそうするのですが、私たちは朽ちない冠を得るために節制するのです。オリンピックの例案が出てますよ、これね。夏行われたオリンピック、史上最も忘れることのできない感動を共有する時がありました。英国400メートルの中距離競争記録保持者デレク・レモンドが1992年バルセロナオリンピックの準決勝予選に入り、英国代表選手に選ばれる機会を得ました。不幸にも彼はレース中、膝の腱を痛めてしまい、道路上にかがんでしまいました。担架運搬人が急いで助けに来ましたが、レドモンドは拒否しました。警備員の目をかわし、レドモンドのお父さん、父親のジムがスタンドから、競技場に飛び出してきました。息子にこう語ったと報告されています。息子よ、レースを貫徹する必要はない。それに答えて息子はこう答えました。やり遂げます。父親と腕組みして、息子は競技場を回り、ゴールまで足を引きずっていきました。スタジアム中の観衆が涙を吹き払わともせず、総立ちで拍手喝采をして迎えたのですと。そういうその継続的な努力ね、なんすごいでしょう。これは私たちね、そういう態度で普通の人である私たちが、普通の人である、未信者の人に伝道をねしていきましょう。そういうこの今日のだからそういうね、私は偉いんですがね、でも安息日になったらもう大統領もみんな信徒ですよね。アメリカの大統領もクリスチャンが多いですよ。で教会に行ったらもうみんな一人の信徒ですからね。エコひいきしないって最後に書いてありますよね。クリスチャンはエコひいきしません。立派な服を着た人が丁重にね、どうぞってね、
貧しい人の人は全然かばってくれない、そういうことは差別はキリスト教はしないということですね。あらゆる人に私たちは福音を伝えてまいりましょう。はい、何かなければお祈りして大丈夫でしょう。はい、お祈りいたします。天の神様、こうして教会を通して私たちが本当に、普通の人であることを再確認させていただき、また私たちが本当にイエス様が多くの人に救いの道をお伝えしたように、同じようにイエス様の模範に倣って伝道しなければならないことを教えていただき感謝いたします。どうぞ分け隔てしないで、みんな平等に愛し、お一人お一人を主にお導きすることができますように、私たちに愛を増し加えてください。聖霊の力を注いでくださいますように、主イエスキリストの皆によって感謝しお祈りいたします。アーメン。